はい、今日は4月21日です。札幌近郊の里山に来ています。ここに来るのは今シーズン3回目ですね。今日は天気はいいんですけども、風が強くてですね、多分風切り音で私の声が時々聞こえにくくなると思いますので、字幕つけてますので、ぜひ字幕をつけてご視聴ください。それでは今日もですね、ここをブラブラ歩きながら野食材を探していきたいと思います。はい、山に入る前にですね、渡る川の手前です。でここですね、結構いろんなの生えてるんですよ。これですね、これはオオバエビですね。食べれますけども、苦いので、私はスルーしていきます。いっぱいあります。それからこの横にはですね、これヨモギですね。もちろん食べられますけども、こんなのも今日は他にもっと美味しい山菜がいっぱい取れるので、取れるのでって取る予定なので、これもスルーしていきます。で、例えばですね、エゾニウですね。エゾニウも大きくなってますね。はい、エゾニウも食べられますけども、エグミが強いのでここでもスルーと。でこの横にですね、この横にあるこれが大花ウドですね。大花ウドは美味しいので、これはいつも取ってますけども、取ってきます。で、こういう大きく育った葉っぱよりもですね、このくらいの芽の固まったところの方が美味しいので、こういうところを選んで取ってきます。もうここたくさんあってだいぶ大きくなってきたので、いくらでも取れるので、もう贅沢に一番いいとこだけを、取ってみようにします。いっぱいありますもん。はい、ここにもあるし、あっちの方にもあるし、もう取り放題です。はい、これがですね、山に入る前に渡る川なんですけども、もう雪解け水がなくなったんで、水量が減ってですね、渡るのに全く問題なくなってます。はい、でこの黄色い可憐な花はですね、江戸の流金花、八千吹です。はい、食べられます。ただもうここまで花咲いたらですね、もちろん花咲いてても食べれるんですが、実をつけさせてあげて、花の咲いてないですね、例えばこの横の、これとかですね、はい、エゾイラクサと一緒になってますけども、これとか、あと奥の方行くとですね、ちょうどいいのありますね。はい、こんな感じ、こういうのを少し取っていきたいと思います。はい、これナイフで切ります。根元からですね。はい、切れました。このつぼみのとこもですね、食べた時に彩りにいいので、わざと取ってきます。はい、こんな感じですね。はい、小豆が出てますね。ちょっと斜面になってるんであれなんですけども、これですね。はい、もうだいぶ大きくなってます。これは一応斜面ですけども、滑落する心配もないので、ここで小豆を取っていきたいと思います。はい、これですね。紛らわしい毒素は結構あるんですけども、特徴はですね、この葉っぱがこう八重にですね、
重なって上から見るとまるでバラの花のように見えるのを私特徴にしてます。でこれ成長するとですね、これ全部ばらけて一本一本が互い違いに、できたついたですね、草になります。はい、今この斜面でですね雪笹取ってたんですけど、これ見てください、やりましたね。はい、ヒラタケですね。ヒラタケは春先も出るんですよね。っていうか北海道はどっちかというと晩秋よりも春先に出るヒラタケ多いですよね。はい、こんな感じですね。はい、これは素晴らしいですね。当然全部いただいてきます。はい、この斜面のですね、ちょうど私が立ってるここはちょうど平らになってるんですよね。でここに腰掛けて、昼食を取りたいと思います。はい、今そこでですね昼食を食べて、まあちょっとこの、周りを、見渡してみたんですよ。これウドウじゃないですかね。ちょっと撮ってみたいと思います。はい、ウドっぽいですよね。はい、匂い嗅いで確かにウドでした。いや、まあこの辺ですね、あ、多分これもそうですよね、これもそうだと思うんですけども、まあ、こんな、あ、これもそうですね、多分ね。だけどまあとりあえずこれ一本だけも、あ、とりあえずこれ一本だけ持って帰って、天ぷらで食べたいと思います。はい、今この小さい沢まだ雪に埋もれてるんですけども、そこを登ってるんですけども、まあそれほど危険じゃないところです。でちょっと斜面を見たらですね、あそこに行者ニンニクが あった。この今画面の真ん中にある2本出てますよね。いや大したこう斜面じゃないんですけども、一応カメラ切ってですね、ちょっと登って撮ってきます。はい、登って撮ってきました。そしたらですね、周りにもあってですね、数本撮れました。まあ今日収穫少ないので、特に天ぷらの材料に、これちょうど天ぷらにぐらいの、行者ニンニクですよね。はい、行者ニンニクゲットです。はい、ここはですね、まあ急斜面には急斜面なんですけども、危険度ほとんどゼロの急斜面で、行者ニンニクありました。はい、これですね。まあここ今3つ出てますけども、まあいつも言ってるようにこの3つで1株なので、この2枚が3つを全部取っちゃうとですね、この株枯れちゃうので、ここはですね、まあ2つだけ、1つは残しておきます。まあただですね、人がいっぱい来るような里山ですので、これももしかしたら取られちゃうかもしれません。隣にはオオウバユリがもう大きくなったのありますね。あとあっちの方もですね、はい、あれですね、行者ニンニクあります。もう少しあると思うんで、この斜面で少し取ってきます。はい、こ
これはですね、雨どころですね。雪笹と非常に似てるんですけども、この葉っぱの付き方がちょっと違うんですよね。で、まだこのくらい小さいうちは、雪笹とは全く同じに扱っていいので、雪笹に混ぜちゃいます。大きくなるとですね、もう葉っぱが硬くなってちょっと苦味が出てくるんですよね。はい。まあ、ちなみに、すぐ近くにある、これ。これが雪笹です。まあ、小さいですけど、これ。はい。こっちが雪笹ですね。で、こっちが雨どころ。はい。最後もう下の方に降りてきてですね、沢を、この沢をちょっと歩いてたんですね。はい。今この中にですね、エゾアカガエルいます。エゾアカガエル捕まえました。ここにいるんですよね。本当は捕まえるとこを映したかったんですけども、まあそんなこととてもやってたらですね、多分、取り逃がすなので。はい。結構大きい、エゾアカガエルです。車が見えてきました。はい、これで帰りたいと思います。
はい、それでは晩酌の時間になりました。今日もビールで行ってみたいと思います。金麦が桜マークになりました。はい、それではいただきます。はい、まずはですね、やはりいつも通りあったかいうちに天ぷらということで天ぷら行ってみたいと思います。今日は豪勢ですよね。天ぷらも豪勢だし、すべてが非常に豪勢です。いや、まずはですね、初物ウドですね。たった一本この小さいの取れました。これ行ってみたいと思います。はい、いいですね、うど。1年ぶりですよね。まあ今日たったちっちゃいの一個なんですけども、多分来週からもっと、もう嫌になるぐらい渦を取れると思います。じゃあ続きましてですね、餃子ニンニクと、餃子ニンニクもまだ、芽の部分があってですね、天ぷらにできました。じゃあこれ行ってみたいと思います。はい。いいですね。ニンニクの匂いがバッと口の中に広がってですね、非常に美味しいですね。では、天ぷらの最後はですね、いつも通りの大花うどということで、まあ、こっち側が大花うどで、こっち側が、餃子ニンニクになってます。じゃあ、これ行ってみたいと思います。はい。はい。大花うどいつも通り、美味しいですね。セリの香りがツンとして。今日はですね、厳選した、芽の固まった部分です。ですから非常にしっとりとしてですね、美味しいです。それでは天ぷらはもう後でもちろん、全部食べますけども、次に移りたいと思います。次はですね、じゃあ何行きますかね。平岳行きますか。平岳も、今日初物ですね。ここに。これはですね、平竹と豚バラ肉と、それから、まあ、小豆菜の中に一本だけ、あれが入ってます。雨どころが入ってますけども、まあ、見つかるかどうかなんですが。まあ、まずは平竹ですね。平竹二つぐらいと。それから豚バラ肉。それから、まあ、小豆のもうちょっと取れたらよかったですね。もっと緑があるとよかったですけども、これじゃちょっとですね。あ、このちょっと緑が薄いやつが多分。いや、わかんないですね。雨どころが一本だけ混じってんですけども。はい。とりあえず、こんだけ取ってみます。あ、それではちょっと、タレをこっちに移動して。それではまずはですね、平竹ですね。平竹。初物です。まあ、平竹はあれなんですよね。晩秋じゃなくてね、晩秋、本州の方は晩秋に出ると思うんですけど、北海道は早春に出るんですね。じゃあ平竹行ってみたいと思います。はい。いや、もう平竹はうまいですね。
キノコの中ではかなりうまい部類に入ると思います。じゃあ続きまして、あずきな、ゆきざるさんですね。まあ、もう、この中にもしかしたら甘どころが入ってるかもしれないんですけども、もう一緒に行っちゃいます。はい。これも美味しいですね。あの、雪ざさ、あずきな、甘いんですよね。すごく甘いんですよ。甘どころよりも多分甘いと思います。それがこのごま油とですね、だし、あの、昆布だしの味と絡まると非常に美味しくなりますね。あの、ちょっとここ空にしなきゃいけないんで、もう一回この平茸と、じゃあこのバラ肉と一緒に食べます。はい。これ一緒に食べます。はい。この平茸の食感いいですよね。食感いいし、味もすごくいいし、もう言うことないですね。それでは次はですね、餃子ニンニクの卵とじということで、じゃあこれちょっとこんだけ取ってですね。はい、行ってみたいと思います。はい。この開いた餃子ニンニクはもうこうやるのが一番ですね。私これが一番好きです。卵とじ1番、2番がチヂミ、3番が餃子なんですけども。餃子実はもうやっちゃったんですよね。この前大量に餃子ニンニクが取れた時に、あの、チヂミやりましたけども、チヂミには結構使ったんですけど、まだまだいっぱい残ってましたよね。あれで残りはですね、あの、餃子で食べました。で、それは、あの、家族でですね、あの、ご飯のおかずとして、あの、食べたので、動画にはしてませんが、まあ、食べたということで。まあ、餃子ニンニク食べるのも、まあ、天ぷらはこう、目のとこだけですけども、開いた葉っぱはですね、あの、卵とじ。1位卵とじ。2位チヂミ。3位餃子ということで。あの、醤油漬けにする人は結構多いと思うんですけども、私はあんまりやんないですよね。あれは、何ですか、辛くなりすぎちゃって、いや、もちろん美味しいですよ。美味しいんだけども、辛くなりすぎちゃって、まあ、ご飯のお供とかですね、あの、薬味みたいにして食べるのが、まあ、あの、醤油漬けなので、こう、むしゃむしゃ、餃子ニンニクをむしゃむしゃ食べるってことできないですよ。辛すぎて。まあ、私はいつも、あの、こういう感じで、食べてます。はい。それでは次ですね、八千吹ですね、江戸の龍金花の、酢の物ということで、まあ、茹でてですね。さっと茹でて、で、あの、三杯酢っていうか、まあ、あの、適当なんですけども、あの、あ、こう花食べますか。花が綺麗だから、花のとこ食べますか。はい。じゃあ、花のとこ食べたいと思います。あ、じゃあ、まあ、花と、葉っぱのとこと。まあ、酸っぱいのが好きな人は三杯酢でいいと思うんですけども、私はあの、酸っぱいの、それほど好きじゃないので、あの、酢は抑えめにしてるので、まあ、何倍ずつ言っていいのかわかんないですけども、まあ、とりあえず、食べてみたいと思います。じゃあ、まずあの、葉っぱのとこですね。まあ、こっちも花混じってますけど、はい。じゃあ、葉っぱのとこいきます。はい。いいですね、これ、さっぱりしてて。この、八千吹自身が、ちょっと苦くて、ほろ苦くて。で、まあ、茹でこぼしてるんで、苦味はかなり取れてるんですけど、それでも残るんですよね。で、ただ苦いだけじゃなくて、なんかこう、ちょっと、泥臭いような。泥臭い苦味って言ったらなんかまずそうに聞こえますけども、美味しい泥臭さですよね。美味しい泥臭さがあって、そこにこの三杯酢にするとですね、あんま三杯酢じゃないんですけど、酢の物にすると、それがこう、何ですか。酢で隠されてですね。まあ、絵も言われる上品な味になってますね。いや、これかなり美味しいですね。
じゃあ花も行ってみたいと思います。はい、花の部分ですね。いや、花の部分も食味ほとんど変わらないですね。あの、葉と同じような味です。だから彩りに、あの、花がちょっと入ってると、あの、いいですね。それではいよいよ最後になりましたけども。はい。エゾアカガエルですね。最後ちょっとですね、もう、あの、下の方に戻ってきて、サバンのところをちょっとチラッと歩いてみたんです。そうしたら、エゾアカガエルが一匹いてですね、あの、見事に捕まえることができました。で、今年の春も最初のうちですね、あの、素揚げで食べてるんですね。素揚げで食べると骨までボリボリ食べれていいんですけども、あの、この上品な味がなくなっちゃうんですね、このカエルの肉の。で、今日はですね、また初心に帰って、佃煮にしました。で、これちょっと行ってみたいと思います。はい、こうやってまあ、骨出さなきゃいけないので面倒くさいんですけども、こっちのカエルの肉の味がですね、しっかり分かって、あの、上品な美味しさっていうのが味わえますね。あ、ビール飲むの忘れた。はい。ということで、今日は、取った、あの、野食材一通り食べ終えました。で、まだまだいっぱい残ってますので、これは長い晩酌になりそうなんですけども、あの、まあ、とても全部食べれないので、あの、食べられるところまで、食べて、飲んで楽しみたいと思います。あの、今日はですね、あの、ブラブラ、あんまり危険なとこ行かないで、ブラブラ歩いた割には、かなりいいものがいっぱい取れて、あの、非常に贅沢な晩酌になりました。はい、それでは今日はどうもご視聴ありがとうございました。あと残り楽しみたいと思います。